友達とトイレ行こうよっつって一緒にトイレ行くとするじゃん。はいはいはい。あ、それがありますね。 で個室に入るじゃんか、うん、はいはい、で音姫あったらさ音姫押してさ、はい、普通に用足すんだけど、うん、音姫がなかった時、はい、なんかそのすごい流す、そうで流すの流しながらするのもその節水的な面と、あとそのすごい気にしてますって思われるんじゃないかと、はあはあ、なんかその自分の音を逆に気にしてますって宣言して、私は音がするタイプって思われんちゃうかなとかもいろいろな可能性がありますもんね。かといって流さなきゃ流さないで、うん、私そういうの気にしないタイプの女性ですみたいな、なんかその、うん、その妙な力強さみたいな風になんかなるんじゃないかと思って、トイレでその人の音にそこまで興味ないから、ね、うん、そもそも女性同士はその、うん、どうしよう、だってケイさんだってそもそもトイレ行って今2つ個室が閉まってるけど、その中にいる女はどんな音してるのかしらって思わないでしょ。いや思わないけど、うん、逆に知らない人はあんまり思わない、うんうん、友達同士で行った時とかに、はい、たまにすごいさあのなんか、うん、別に私が考えすぎなのかもしれないけど、うん、すごい華奢なこうなんか細い友達とかがトイレ行った時にこう流さないですごい勢いでジョーみたいな音する時あるわけよ。いやだからそれ悪い見方してるって。そのそれ何でキャシャで音大きかったらあかんの。じゃあそのおならじゃないよ、おならじゃなくてニョ、うん、ーの勢いが、うん、なんかまあそれだって我慢してたりちょろちょろちょろとかでも、うん、もうジョーみたいな時あるわけよ。なんでそこで涙出るぐらい笑えんの。そういう時に、うん、あこの人細っ、華奢だし、細さはええって。いや普段だと普段こう控えめな、うん、すごくおとなしいタイプの人なのに、いかんけないやん。いや結構なんで普段おとなしい人は尿もおとなしてなあかんの。だって普段とかさ、はい、うん、あちょっとトイレ行く、私とか私とかガサツなところあるよ、トイレ行くとか言ったら、あ、じゃあ一緒に行きますみたいな感じでついてきて、うんうんうん、じゃあ私とかドアとかも結構ガシャン、うん、ガンってやっちゃったりするんだよ、そのバンってバンって、あ、やりますやります。 そこもちゃんと丁寧にそのガシャンが遅い人はね、うん、こう開けて、すごい気配りがすごいできる振りが効いてて、ガチャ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 、いいんだけど振りが効いてて、そうだからなんか私の知らない一面があるんだなと思うのよ。あで私もこれもする、そのあのゆかさんともみじさん の、うん、そのトイレットペーパーカラカラ鳴らすパターンって、はー、それをカモフラージュにして。でもねトイレットペーパーねカラカラ言わないタイプも多いの最近。だからあの芯まで芯まで紙タイプのやつとか全然カラカラ言わないのよ。カラカラ言えようと思いながら、あれが音姫になる時あるんですね。あるあるある。はー、なるほど。あと隣の人の流す音を利用する時もあるよね。はあ、なるほど。隣の人がちょっと入って流さな、ええタイミングで来たって。ジョー。